オムラ家の人々、オムラ家の人々、どうも皆さん、なんて言えばいいんですか、いつ聞くんですかこれを、こんばんはこんにちは、バカボンオムラです。こんばんはこんにちは、オムラマナです。はい、このオムラ家の人々というですね、疑似ラジオはですね、どういうことをやるかというと、血がつながってないオムラ家の人々、特にバカボンオムラとオムラマナの2人がですね、互いにですね、はい、妄想し合うというそんなプログラムです妄想イズ生きがい、妄想し合うということです。つまり、妄想で成り立つプログラムです。なので皆さんは、その妄想を楽しんでいただければ幸いです。オムラ家の人々、バカボンオムラとオムラマナ、血はつながっていません。はい、まあだからといって、夫婦でもなければ兄弟でもなければ、そう、上司と部下でもなければ友達でもない、オムラ家の人々という関係性です。意味不明なんですけどそうですね、結局何なんだっていう話ですよね。それは置いといて、でじゃあまずは私から小村真奈さんへ妄想のお題を出します。どうぞかかってきなさい。1年前に買って忘れていた宝くじの二等が当たっていました。さあ、あなたはその時どうするという妄想をスタート。ああ、チュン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 、朝ですね。しゃ、カーテンを開きました。ああ、最悪、雨だわ。雨降ってんのかい。雨降ってるんですよ。なんかおかしいと思ったんです、朝起きた時からね。なんか頭がね痛くてですね、うんうん、あれです、もう何ですかこれ、頭痛が痛いってやつですか。頭痛が痛いってやつですね。低気圧が来てるってね、低気圧ね、私はその瞬間分かったんですよ。分かった。なのでカーテンをもう一度閉めます、うん、シャッ閉めました。はい、そして二度寝します。二度寝、はい、眠りにつきました。おやすみなさい、はい、もう今日という日をもう私はやる気 2% ぐらいで乗り切ろうと、うん、なるほど、その瞬間に決めました、うん、うんうん、もうね、もう嫌ですよ、もうやけくそです。今日の一日はやけくそ、うん、やけくそです。とりあえず、うん、まあ、うん、朝起きて顔洗えれば上等だなぐらいの勢いで、なかなかの朝ですね。はい、そしてもうね、最悪ですよ。だから二度寝したとしてもね、もう本当にね、はい、嫌いな人ばっかり夢に出てくるの、二度寝で。どんな嫌いな人ですか。いやもうね、本当にね、地獄に落ちろって何回か思った人たちですねそういう人たちっているんですね。いや当たり前じゃないですか、本当に。でもね、地獄に落ちろって30回ぐらい思った人じゃなくて、はい、結構最新だから、記憶新たに地獄に落ちろっていうのを8回ぐらい思った人たちが順々に出てくるんですよ、その2度目。今一緒にお仕事をしている方たちですね。いいえ、そうではありません。お仕事関係以外にもそういうことはたくさんあります。なるほど。日頃ですね。日頃です。常日頃、日頃ですね、思っているわけです、心の中で。ちなみにクスクスって声が聞こえてるのは小村雄二の声ですから、ディレクターです。そうです、ディレクターの、これはね、幽霊ではございません。小村雄二の声ですけれども、そうです、幽霊じゃございませんからね、はい、そして
あ、もう嫌いな人たちがいっぱい夢に出てくる、もう最悪の二度ね、最悪だ、もう、うん、本当に起きたらよだれも垂れてるしね、はい、すごい目やに、目やにもすごいんですよ、目やにもすごいですね何か病にかかってるんじゃないですか病かな、ひどくてよだれが臭いってことは、そうなんです、あのすごく病にかかってるんじゃないかなと思いますけどね、はい、でしょ、でも今日はもう 2% でやる日なんで、うん、何言ってるか分かりますけど 2% ってなんですか2% のやる気です、あ、やる気が 2% っつってください、な、すいませんでした、それはやる気 2% で今日は過ごす気なんでと言ってくださいね、そう 2% やるぐらいで今日は行こうって、2%やるですか、やる 2% ですか、どっちですか、あ、じゃあやっぱ2ルでお願いします、やっぱ2ルで、やっぱ2ルでね、覚えてくださいね、皆さん、やっぱ2ルで覚えていただきたい、やっぱ2ルで覚えて、はいはいはい、やっぱ2ルで覚えていただきたいなと思います、いいことありますよ、はいはい、やっぱ2ルは、なるほどなるほど、はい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 、でもやっぱ2ルと思った朝はですね、うん、結局ですね、はいはいはい、そんな目やにもね、顔洗ったぐらいじゃ取れないんですよ、取れないですね、取れない、だから、うんうんうん、私は顔を洗うのも諦めました、え、顔を洗わないんですか、はい、洗いません、あら、洗わない、うんうん、で、まあとりあえず家を出るんです、家を出ます、行かなきゃいけないところがあったから、はい、行かなきゃいけないところいっぱいありますから、でも、あ、はい、行かなきゃいけないところあったんですけど、気がついたら、はい、あの目やにが目にこびりつきすぎて目が開かないんですよ、うん、もう、あらあら病じゃないですかそれは何かの病だと思いますよ、あれかな、やっぱ2パやるでしたっけ、何でしたっけ、え、自分で覚えてないんですかヤパニルじゃないですかヤパニルの病だと思います、ここまではヤパニルの病なんですね、なるほど、はい、あ、よく聞きますよね、うん、ヤパニルの病、うん、そうですよね、はい、まあ、だから皆さんご存知だと思うんですけど、はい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 、私もそうやってあの目やにがこびりついた状態で歩いてるとですね、はいはいはい、ヤパニルの、うんうん、まあ、死神みたいなやつが、ヤパニルの死神、はいはいはい、面白いですね、上から降りてくるわけですよね、上から降りてくる、そうなんですよ、突然目の前に、うん、突然目の前に、突然目の前にシューッと降りてきた、シューンって降りてきて、はいはいはい、はい、でシューンって地下に沈んでくんですよ、通り過ぎただけですね前を通り過ぎただけですね、それはね、それ通過と言いますね、うんうん、そうですね、でその後にですね、うんうん、もう一回ヤパニルの妖精さんもやってくるんですよね、あ、ヤパニルの妖精さんもやってくる、はい、そうそうそう、ヤパニルの妖精も右からシューって来て、シューっと来て、はっと思ったら、うん、私の鼻の穴を通って、うん、ほうほう、脳みその奥ぐらいに抜けてくんですよ、あ、通り抜けたんですねそうだね、通り抜けたなと、そうですね、はい、まあそんなもんだな今日はと、で、そしたら最終的に、うん、ヤパニルのですね、はい、悪魔が、悪魔前から普通にキックボードに乗りながら、あ、また来ちゃう、ちょっと中途半端に古い感じですねまあ新しいとも言えるけれども、古い感じで、よく見たら90年代製でしょそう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 です、そうね、もう20年前ですよ、言ってきますけど、キックボード20年前ですか、はい、でもね、キックボードっていうのは結構気持ちがいいものでね、乗ってると気持ちがいいね、なので、うん、まあ、ヤパニルの悪魔はそのキックボードに乗りながら、またもや私のへその部分をシュッてこう通り抜けてくんですよ、うん、通り抜けて、はあ、彼だけはやっぱ違ったんですよね、全然違うね、うん、ヤパニルの悪魔はね、うんうん、なんと私のへそ部分ぐらいをシュッて通り抜ける時ぐらいに一個、うん、忘れ物をしていたんですよ、何を忘れてたのそれが、うん、私が1年前に買った宝くじ、うん、おそこで思い出すんです、私は思い出した、ヤパニルの悪魔とね、うん、あるね契約を交わしたんです、うん、1年前に契約交わした、なのでどんな、もし、うん、私がこの買った宝くじが、うん、当たっていた場合は、うんうん、必ず、うん、必ずですよ、はい、3等だった場合は
三頭、三頭だった場合は、うん、あの下駄を履いて現れろと、うん、で二頭だった場合はキックボードに乗って現れろと、おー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 、で一頭が当たってた場合はおあのドローンにドローンに乗って現れろって言っといたんですよ。はあ、なるほど。そしたら、まあ、2頭だったっていうのがキックボード見た瞬間、うん、私は全て悟ったんです。なるほどね。来たと思って、ガブリルの悪魔久しぶりと思って、はあ、でね、あの、まあ、その時もうね、あの目についてた目やにも全部その瞬間パッて剥がれ落ちて、目やにつけて歩いてたのやっぱり取れてなかったんですよね。取れてなかった。目やにで。まあまあまあいいや。もう、うん、もうその瞬間ですよ。本当に乾いてカピカピだった目やにも全部パリーンって取れて、私は覚醒するんですよ。なぜなら2頭が当たっていたことに気づいたから。はあ、素晴らしいですね。でただですね。ただ。まだ続くの？ちょっとまだ続く、当たり前じゃないですか。2頭が当たっていました、どうするですから。まだ当たったという事実までしか私は妄想できてませんから。はいはい、で、うん、で、あの2頭は当たってたんですよ。はい、で、ですね、簡単に言うとですね、あの2等の商品の方は2億円でしたので、あの全額貯金ということで終了いたしました。以上でございます。貯金かそれはいいことをしましたね、自分の人生においてね。そうですね、うん、やはりね、貯蓄というものが今一番大事かなというふうに思っておりますので。その通りですね。はい、うん、2億貯金させていただきました。ゆうちょ銀行の方に入っております。嬉しいな。まさか終了じゃないでしょうね。よ、これで今日の放送は終了です。おいおい、ということで本当は5分の妄想のはずが10分以上喋ったということで中身が変わりました。あれですね、あの大村マナ編ということで、はい、10分間たっぷりと妄想を聞いていただいて、はい、でそっと目を閉じてその続きをまた皆さん妄想していただきたいと思います。大村家の人々第1回これにて終了。大村家の人々。